け。向いてるよほら。ちょっと違いますね。違うよ。おかしかったですか。これこうなっちゃった。立法かや。立法。いやいやこれ以上なんねんだ。これ以上になんない。だけどこれ家でやられたら慌てるよ。こうだからだって。こうしかなんか。キルでだね、座布団の下で燃えたって燃えたもんね。え、そうなの？家で？でもこれ以上なんねん。何やって？座布団の下にリポがあるの知らないですか？座ってたんだよ。リポが潰れちゃったんだよね。ああ。もくもく